佐藤と牧野さ。去年のテルは鋭角に牧より上だぞ。なんなら2年目からずっと。甲子園の PF は 0.8 前後だが、左打者に限定すると大体 0.4 から 0.6 と明らかに低い。今年に限っては 0.32 と過去に類を見ないレベルの低さ。テルは明らかに甲子園のせいで評価を下げられている。阪神は賠償金を支払うべきだと思うレベル。テルは課題としてた安定感を手に入れたし、来年ボールがまともなら30本達成してもおかしくなさそうやけどな。圧倒的というのは牧と互角以上の成績で初めて甲子園の左打者なのにってエクスキューズが説得力を持つんだよ。今の成績でこんな擁護してたら負け犬の遠吠えでしかないし、甲子園を言い訳に勝手に限界決めて甘やかすのは雑音でしかない。佐藤輝明のポテンシャルはそんなもんじゃない。牧が阪神に入団してた場合、平常心で野球できるかわからんしな。阪神ファンは横浜ファンよりひどい言葉投げかけるだろうし、同じ舞台でやらんと比較は難しい。佐藤輝は毎年オールスター出てるから牧よりややろ。カラクリドームで0発の選手捕まえていっても説得力ないんよな。甲子園で何発か損してるのは事実やけど。